意外とでかいっていう、うん、2000ボルト2600ボルそうですね、漫画はいかないけど大きいですよね。まあ各社と8000点まあ差をまあ広げる縮めるといった上がりですし、まあそしてなんといっても卵巣、まあ、まあこちらから見てラス1を見事に積もり上げたと、ね、はい、さあこれでトップに立ちましょうとは、ドイツが3つ、純白ドイツでドイツ4つ、いいですね。今回も上がりにつながりそうですかね。さあこれでいい波に乗っていけるか、音は。じゃあ白春とドイツ、そして4ドイツですね、うんうん、花岡も悪くはないですね、はい、ちょっと何のドラが処理に困りますけど、まあなんちゃなので重ねたら大きいですね、はい、さあ稲岡もまとまってきています。さあ初を持ってきて、まあ、これは残しますね。あと公式ルールだとね、マンガンとかハネマンっていうのはなかなか難しくなってくるので、はい、やっぱり2000オール2600オール、うん、大きいですね、はい、なおかも一通が見えるいい形になってきましたね、はい、これで一通貨のインシャンテン、はい、さあ花岡も一目続きました、うん、さあ吉本もこれでランシャンテン、さあこれでテンパイが入ったりなおか、ね、一気通貨カンパーマ待ちのテンパイ、うんうん、カンチャンではありますけど、ここに3枚ありますけどもまあないですね、もうなんかまあ、さあパーマ積もれば場に1枚切れですが、花岡にあんこと、まあリーチしますよね、うん、あ初が来ちゃいましたけど泣いていきましょうか、どうしますか、チートインしちゃってんですけど、まあ結果的に現段階では稲岡の上がり牌は山には残っていませんが、ね、ここで音羽がどこまでいけるか、なんか段が来てしまったらさあ花岡もそうですね、スーピンビリちょっと前に出れる手ではないですかね。じゃあこう吉本も9ピンを切っていきます。さあこれメンツができましたが、ここはパースを切っていく、うん、進んだらドラ切りますかね。さすがに白純来たら切りますね。そうですねちょっと頑張りますかね。あっとここで重なりましたね。さあ上がれば本物点となる音はですが、そうですね、まあ難はないので、白純初、そして吉本イーシャンテンでありますが、ここはおります。翔さんドラドラこいつやった、とまあ稲岡に上がりがあるとすれば、まあウーマンが切られることもないし、かといって切られてでもファーマンが果たして花岡から出るかどうか、花岡もしっかり降りてるのでファーマンが出るかはどうかちょっと難しいですね。さあ3段目に入ります。さあこのリャンマンは切っていく、うん、そうですね、安牌はないですけど降りる理由があんまりないかな。
精一杯したいですね。1,2,3 引いて。さあ。3がない。2もない。1,2。一品引いたら転売できますか？これは。さあ、終局が近づいてまいります。なんか上がりつつ。転売できるか、できない。さあ、このローマンを切っていきます。そしてこれが入って、はい、さあ入局となりました稲岡の一人天杯、うんうん、あと天杯に見えるような形ですけど